幸之助君。委員長。国場君。自由民主党の国場幸之助です。沖縄県、山口県、広島県がまん延防止等重点措置の適用方針となりました。3つの県に共通するのは米軍基地の存在です。日米関係が重要だからこそ、日米間の検査やコロナ対策でより厳しい方を相互で採用し、地域住民や国民に不安のない状況を作ることは日米両政府の責任です。これだけ感染拡大している現状を踏まえれば、米軍の外出制限、そして緊急時に外出する際には陰性証明やマスクの着用を必須とする等のより厳格な措置が必要です。米側への要請にとどまらず、確実な実施のためにどのような取り組みをしていますか。次に、まん防措置の経済支援に関して要望を含めて質問をします。夜間の時短営業店舗は協力金の対象ですが、昼間のみ営業している食堂や沖縄そばや昼飲み店舗等は対象ではありません。感染防止を徹底するためには、日中営業の店舗が時短や酒の提供を控える等の協力をすれば、協力金の支援対象にすべきではないのか。コロナは夜行性ではありません。2点目に、感染対策に協力した飲食店、認証店舗は沖縄県で9129店舗ありますが、非認証店の方が協力金の金額が高いのは不公平ではないのかという改善要望があります。公平性の観点からも国の指針を見直すことはできないのか。3点目、飲食店舗のみではなく関連する事業者にも協力金を出してほしいという声は根強くあります。事業復活支援金なども最大限活用し、よりフェアな対策をという切実な地元の訴えについて答弁をお願いします。委員長。山際国務大臣。順を追ってご答弁申し上げます。まず1点目、在日米軍に関する新型コロナ感染事案に関しましては、先月来、林外務大臣を先頭にですね、さまざまなレベルで米側に対して働きかけを行って、まいりました。そして、出国時、相手から見ると、アメリカから出てくるという意味ですけど、出国時、そして日本への入国時の検査を含めた水際対策の強化、あるいはマスク着用などの行動制限の強化が順次、図られていると認識しております。また一方で、在日米軍施設、区域内、およびその周辺自治体で感染拡大が起こっていることを深刻に懸念してございます。昨日の日米外相電話会談に加えまして、本日、日米間でいわゆる2プラス2、外務大臣、防衛担当大臣の会議がございましたが、その場におきましても、林、岸両大臣から同様の要請を向こうに強くしてございます。その中には、外出制限の導入も含めまして、感染症拡大防止の措置の強化を、徹底を強く求めたところでございます。引き続きやってまいりたいと思っております。さらに、昼営業の話ございましたが、感染リスクが高まる5つの場面の1つにとして、飲食を伴う懇親会というものが含まれてございまして、その中でも22時から24時の夜間の滞留人口と実効再生産数のこの推移との間に関係があることが指摘されていることから、この行動制限で夜の部分に行動を制限するという形で、まん延防止等々になってございます。で、この措置をしてですね、営業時短については、非認証店は20時まで、認証店は原則21時まで、また酒類の提供は、非認証店は昼夜問わずに、これ、酒類の提供を停止し、認証店は都道府県知事の判断により、昼夜問わず酒類提供の停止を可能にしているところでございます。そして、この認証店と非認証店との間の協力金の差についてでございますけど、これは考え方はですね、休業を行った場合で、固定費をカバーしようというのがもともとの考え方でございますので、20時までの営業と、その後1時間さらに営業できるというのでは、当然売上に差があるということからですね、このバランスから収益のバランス、収益の見込まれる収益のバランスからこのような形になっているところでございます。さらに、食材卸等々の関連業者に関してのお話ございましたが、これも、昨年の、もう年明けましたから、昨年の11月から今年の3月までのいずれか一月でも売上が半減する中堅・中小企業に対しては、地域、業種を問わず、事業規模に応じて、上限250万円の事業復活支援金を一括支給することにしておりますし、また、雇用調整助成金の特例措置、
あるいは実質無利子無担保の融資も、これも3月まで延長させていただく形にしております。まあ、加えて、地方創生臨時交付金を通じて、地域の実情に応じたきめ細かな取り組みを後押ししてまいります。まあ、こうした支援策を必要とされる方々に、まあ、しっかりと支援をお届けして、事業が継続し、雇用を守り抜いていきたい、このように思っております。国場君。はい、ありがとうございます。米軍基地のコロナ対策に関しましては、実効性がある対策をぜひとも毅然とした態度で、実現をしていただきたいと思います。また協力金等に関しましては、公平感が保てるように、そこを最大の、まあ、問題意識を持ってですね、対策をよろしくお願いします。ありがとうございました。はい、次に伊藤